雪の上で力なく膝をつく男性。万歳して万歳万歳。これは今月12日、妙高市でバックカントリースキーをしていた茨城県に住む50代男性が滝に落ちそうになったと警察に通報し、県警のヘリに救助された映像です。この2時間後にはポケットとかチャック全部閉めてください。阿賀野市の五頭山で登山をしていた新潟市の50代女性が下山中に足がつって動けなくなり、こちらも県警のヘリに救助されました。先週末相次いだ冬山の事故、今年に入り県内では山岳遭難が12件発生し、そのうち2人が命を落とすなど、冬山には多くの危険が潜んでいます。短い亀裂があって、そこが蓋がされていて、雪で蓋がされていて、でスキーで落ちてしまうというようなことがありましたが、あまり深くなかったので大事には至りませんでした。先週バックカントリースキーをした際の経験を語る元県警山岳遭難救助隊隊長の玉木大二郎さん。スキー場のエリア外を滑るリスクを指摘します。毎日の場合については、救助に時間が要するというふうに理解していただきたいと思います。冬山は天候の変化が急な上、雪崩などのリスクもあります。自分の安全を守る、もしくは一緒にいた仲間の安全を守るということが必要になりますので、これは最低限の装備品だなと思います。バックカントリースキーなどをする際重要となるのが防寒着やスコップなどの装備。玉木さんのこの服装は一見薄着に見えますが、一番私が心がけていることは極力汗をかかないということ。冬山で汗をかいてしまうと、そこ汗冷えでもって低体温にかかりやすいですので、天候に対応できる服を準備しておくことが重要で、冬山だからといって厚着をすればいいわけではありません。またもしもの時の備えとして、登山者が雪崩にあったといった場合、これを発信モードから受信モードに切り替えて、捜索すると。自身が雪崩に巻き込まれた際、自分の位置を知らせるほか、雪に埋もれた他の遭難者の捜索にも使うビーコンや、遭難者を助け出すスコップなどの装備を持っておくことも重要です。天候の悪化が予報される場合はですね、無理をしないで、引き返す、潔く撤退するということをですね、選択肢として残しておいていただいて、実践していただければよろしいかと思います。